はい、こんにちは、柴崎ですよ。ねえ、お元気ですか？柴崎もね、おかげさまで今日も元気に絵を描いてます。さて、今回のテーマはね、ちょっと待ってね。はい まるちゃんです。まるちゃん、この頃ね、カメラに前に立つとね、ちょっとご機嫌斜めなんだけど、少しにっこり笑ってあげてよ。ほら。ね。はーい。じゃ、ちょっと、アップ。はい。もうまるちゃん大きくなったでしょ？本当に大きくなってね、大変なんだよね。でも本当に、もう僕と本当に仲良しです。今日は、このマロンちゃんをね、テーマにね、描いてみたいと思います。そうだよね。よろしくね。はい。では、どんなマロンちゃんの絵ができるかね。ゆっくりご覧くださいね。また、描き終わったらお会いしましょう。ね。ちゃんとモデルさんお願いしますね。はい。さあ、それじゃあ描いてみますよ。今日のね、絵のテーマは、いつもあなたにね、可愛がってね、いただいているマロンちゃんです。ね。はい。じゃあ形ができたので、早速塗ってみましょう。まずパッパッとね、楽しそうな色を周りに、にじみの効果で置いてますよ。ね、こんな感じです。はい。で、マロンちゃんね、もうご存知のようにね、毛の色は、まあ、イエロー、そしてオレンジ、あるいはちょっと、まあ、茶色があったね、アンバー系の色してますので、もうこんな風にね、画面のね、まあ、いわゆるバックと言われるんですね、そういうところにもその色をパッと置きました。だから絵を描くときにね、背景やバックをどんな色にしていいかね、迷う、そんなあなたはね、その描きたいものと同じような色を背景に置いてみるというのもね、一つの良い解決方法だと思います。さあね、だんだん色はついてきましたよ。今日マロンちゃんはね、こっちをね、じーっと見てます。だからね、あなたにね、とってもこう注目してるんですよね、マロンちゃんは。だから耳もピンと立ってます。さあ、でもマロンちゃんよく見るとね、やっぱり今お顔の部分もそうだけど、結構色がこう変化してるんですよね。その色の変化を今筆を割った状態で、少しずつこうね、重ね塗りしてますよ。どうかな。で今こうね、まあ筆を割った状態ってね言いましたけども、まあそれで毛の雰囲気をちょっと描くとねいうことになりますけども、でもまたここで大事なことはね、あんまりね、まだこの段階で細部を描き込みすぎないっていうことですね。はい。じゃあどの程度にね描いて、どの程度にね色を出したらいいのかね、ちょっとこの今ね、柴崎のマロンちゃんを描く手順を見ながらね、参考にしてください。はい。ほら、だいぶこう色が重なってきてね、こう複雑な、でも同時にお顔のね、こう立体感もね見えてきたと思います。今こう口の周りちょっといじってますね。ここはこう基本的には白い毛が生えてるので髪の白を残して隠し、目のとこはぐっとこうね、暗くて強い線で
描いたりしますね。お顔のねそれぞれの部分ね少しずつこう描き方を変えてるでしょう、でちょっとこうねお水を吹きかけて柔らかくしたりこんなこともするんですね。はい、さあだんだんマロンちゃんのね顔の輪郭が出てきました。この耳もね猫の耳ってよく見ると面白いんですね、これは前足ですよ。今マロンちゃんね実は、柴崎のところにあるね、そうだな高さ1メートルぐらいのね、なんていうのかな、タンスの上にね乗っかってねこっちを見てるんですね。はい、今お口です。口はもうちょっとしたこの、線の角度によってね表情がガラッと変わりますので、まあゆっくりと慎重に描きたい部分ですね。でそのね、まあ、背の低いタンスの上に乗っかって口を見てるんですけども、手をね今こうだらーっとこうね垂らしてます。ねえ、これねマロンちゃんがねよくやるポーズなんですね。今日もまた絵を描くの、たまには僕とゆっくり遊んでよみたいなね、マロンちゃんのねもう無言のメッセージがねこの手のポーズに現れてるんですね。でもまあね、マロンちゃんだけじゃなくて、ね、小さいお子さんなんかもねこんなポーズするかもわかんないですよね。そういう点でねマロンちゃんもねとっても人間臭い、まあ、猫ちゃんなんだけどね、まあ、その感じがね今から表現に出てくるといいなと思ってます。そして今言ったようにマロンちゃんがね乗っかっている今タンスの部分描きますね。よいしょと、これは平筆でみんな描いちゃいましょうね。こんな感じです。はい、でお目目ですね。まずイエロー、そして上はずっとこうね暗めのオレンジです。こうするとほらほら見えてきた。こうするとねこのまぶたでね目が少し日陰になってる感じが出るでしょ。でそこにこう暗い瞳を描くとねこう目のこうなんか、特徴がね出るんですね。はい、そしてちょっとガッシュでハイライトをつけましたよ。ではそのガッシュをね使いながらどうしても表現しきれなかった、細かいね体毛の部分ですね、ちょっとだけ描き起こします。そしてこのひげですね。はい、さあどうかな。あ、マロンちゃんがねいつ遊んでくれるのかなとね気持ちを込めてこっちを見ているというところですね。はい、さあそれでは柴崎のサインを書き入れてみますね。はい、よいしょっとね、スーッと。はい、さあこれでマロンちゃんの出来上がりです。はいね、マロンちゃんお疲れ様。疲れたでしょ。ありがとうありがとう。もうちょっとご機嫌なままになってきたけどね、マロンちゃんの絵です。もう残念ながらこの作品は柴崎の手元ないんだけどね、マロンちゃんのおかげでしたよね。ありがとう疲れた。さあまたね次回ね、違うテーマ違う作品であなたとお会いしたいと思います。はい、それじゃあマロンちゃん
ご機嫌よくバイバイしよう。バイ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 。怒った？ごめんごめん。バイバイ。はーい。はい。まなちゃんでした。ね。